その橋の先に別の施設があるはずです。ちょっと遠いですが移動してみましょうか。しかし司令部が敵兵器の予測位置を間違えるなんて珍しいですね。いや、どうかな。遠距離通信応答無視。倒せばいい。これが目標の超大型兵器。破壊する。援護します。推奨退避。
ッキング開始します。司令部への応援要請。妨害電波によって通信は不可能。推奨当該 9S のバイタル低下はこの場での応急処置を止めること。うるさい、いいから出して。トゥビー言って。黙って。僕たちは兵士です。その戦いに誇りを。装備 HO-229 コマンド677受諾。使用者を 9S から 2B に権限移譲。 2B の承認を求む。お願い。分かった。
いいから黙って。上腕部のコントロール、ダッシュ完了。弱点部分をマークしました。了解。制御システムを奪う。了解。敵サブユニット。挙動テーブル変更終了。姿勢制御バーニアコントロール、敵兵器の従属化を完了。すごく強引な戦い方ですね。ドゥービーは本部に救援要請を。いや、その必要はないみたいです。そんな、なかなかうまくはいかないみたいですね。準備はできました。ブラックボックスを。分かった。申請。ブラックボックス反応による敵大型兵器の殲滅。申請を許可します。トゥービー、あなたと共に戦えて光栄でした。私もだ。
作戦は成功でしたね。敵大型兵器は破壊され、敵支配地域へ。ナインエス。はい。ありがとう。最後に、私。ごめんなさい。あの地域は通信帯域が細かったですから、多分。あなたのデータをバックアップする時間しか、僕の記憶は、あなたと。そう。人類に栄光あれ。人類に栄光あれ。西暦5012年、人類の華やかな歴史に突如終わりが訪れた。外宇宙から飛来したエイリアンによる侵略、異星人たちの繰り出す兵器、機械生命体によって人類文明は壊滅。生き延びたわずかな者たちは月に逃げ延びることになった。西暦5204年、衛星軌道上に敷設された基地群よりアンドロイドを使った反攻作戦が開始される。十数回に及ぶ大規模降下作戦を経てもなお決定的な打撃を与えるには至っていない。この膠着状態に陥った戦況を打破するために、君たちヨルハ部隊は存在するのだ。最終決戦兵器としての役割を果たしてほしい。はっ、承知しております。健闘を祈る。人類に栄光あれ。人類に栄光あれ。人類に栄光あれ。
あのこれで問題ありませんか。ありがとうございます。これでオプションの設定は完了です。あれ、自爆許可の項目が消えてる。ちょっと、僕が設定してもいいんですが、一応規則なので。OK です。いざという時は設定が終わったらこの画面を終了してく。おはようございます。ナインエス。司令官からの命令で、トゥービーさんのメンテナンスを担当することになったんです。これから定期的にチェックします。そう。心配はいりませんよ。僕で、ナインエス。え、何でしょう。継承はいらない。え、私の名前に3はつけなくていい。はい、わかりました。あ、そうだ、司令官が呼んでたから一緒。トゥービーさん、あ、いや、データをセーブするにはアクセスポイントに近い場所じゃないとできません。近距離マップで確認してこまめにセーブしましょう。
ああ、2B か。メンテナンスは終わったのか。はい。ブラックボックスの暴走によるってあまり無茶をするなよ。はい。メンテナンス明けで悪い地上にいるレジスタンスたちと合流し。あれ、レジスタンス専任その原因を了解しました。地上ってことは飛行ユニットで移動ですね。格納庫に行きましょう。飛行ユニットの運用コストは高いからあんまり使わせてもらえないんですよね。もっと安い機体を生産すればいいのにな。ここ僕の部屋なんですよ。いつでも好きな時に遊びに来てくださいね。まあ何もないですけど。この先が格納庫ですね。行きましょう。2B のような戦闘モデルが調査を担当するんでしょうか。現地調査なら僕たちスキャナーモデルだけで十分なのに。命令に文句を言わない。はーい。2B さん、今回から新装備が搭載されています。使用方法を表示しますので確認してください。了解。
目標地点を確認。マップにマーク、推奨、目標地点への移動。情報によると、この付近の機械生命体は襲ってくる様子はないみたいですね。最近こういう敵が増えたみたいで、ただぼーっとしてるだけ。一体何をしてるんでしょう。予測、当該地帯の敵による通信妨害。マップデータですか。衛星から取得できる解像度が荒くて、あまり正確な形状が把握できないんですよね。新しい衛星が配備されるといいんですけど。大体わかればいい。意外とたくましいですね、トゥビーは。
ここがレジスタンスキャンプか。まずリーダーに情報を聞いてみましょうよ。お前たちは2号。あれ、 2B のことを知ってるんですか？いや、バンカーから連絡が来てたからな。私の名前はアネモネ。この辺り一帯のアンドロイドレジスタンスを取りまとめている。バンカーから話は聞いている。このエリアの調査担当になったらしいな。情報は私よりも他の連中の方が詳しいだろう。私を通さなくていいから好きに聞いてくれ。目標地点の情報を入手。マップにマーク。
Thank you.